なりたいチャンネルです。姉妹チャンネルの青虫の朗読チャンネルにもよろしくお願いします。魔王学院の不適合者第3章勇者学院編第85話見学第86話学院別対抗試験朗読を始めます。魔王学院の不適合者第85話見学。大講堂にはピリピリとした空気が漂っていた。つい先ほどのいざこざで皇族派の生徒は完全に勇者学院に敵意を抱き、向こうも向こうで恥をかかされたと腹に据えかねている。果たして授業が耳に入っているのか、一触即発といった重たい雰囲気のまま、ディエゴの低い声だけが淡々と轟いていた。聖剣というのは、主に神々が祝福した剣のことを言う。剣自らが魔力を有し、持ち主を選ぶ。また剣に精霊が宿ったために聖剣となる場合もある。聖剣が誕生するのはこの2つのケースを除いて、存在しない。そこまで口にし、ディエゴは煮え湯を飲まされたような表情を浮かべる。魔王学院側の席からプッと吹き出すような声がいくつか漏れた。ディエゴはごほんと咳払いをした。何事にも例外は存在する。苦し紛れという風にディエゴは言い、授業を続けた。今説明したように聖剣は作ろうと思っても作ることができない。極めて希少な一品だ。大量生産が可能な魔剣が量に優れているなら、聖剣は質に優れている。ただの魔力ではなく、それには神々や精霊の力が宿っているからだ。それが聖なる輝きの源泉である。聖剣が質に優れている。というのはあながち間違った話でもない。魔力の弱い魔剣というのは存在するが、聖剣はそのどれもが強い魔力を有している。さらに大抵の聖剣には、魔族の力を封じる魔法がかけられているのだ。それが極まったものを魔族殺しの聖剣などと呼ぶ。力や魔法に劣る人間が、かろうじて魔族に対抗できた理由の一つがそれだ。世界に現存する聖剣は88本と言われている。その中でも第1位に君臨するのが、勇者カノンが使ったと言われる伝説の聖剣。霊人人剣エヴァンスマナである。2000年前、人の名工が鍛え、剣の精霊が宿り、神々が祝福した代物だ。ふむ、懐かしい。剣とは思えぬほどの馬鹿げた魔力を持っていたな、あれは。何よりも、この俺を滅ぼすために作られた聖剣だからな。2000年前に失われた霊人人剣だが、この世に大いなる災いが訪れるとき、伝説の勇者と共に蘇り、世界に光をもたらすと言われている。失われた、か。2000年前、エヴァンスマナを抜くことができたのは、アゼシオンではカノン一人だった。彼がいなくなったのだとすれば、所有者を選ぶ聖剣がいずこかへ消えたということも考えられるだろう。滅ぼすべき魔王が、2000年もの間いなかったことだしな。もっとも、本当に失われたのかといえば、怪しいところではある。アイビスの予想通り、転生した俺を滅ぼそうと機会を待っていたなら、エヴァンスマナがなければ話にならない。伝説の勇者と共に霊人人剣が蘇るなどという不確実な話を、少なくとも伝承を広めた側の人間が信じているとも思えぬしな。さて、2000年前といえば、アゼシオンではその頃から伝わる面白い逸話がある。ミシェンスの首飾りだ。恋と転生にまつわる物語なのだが、魔王学院の諸君に知っている者はいるか？アゼシオンの逸話など、ディルヘイドの魔族が知る由もない。当然、手は上がらないのだが、ディエゴはそれを見て留飲を下げた様子だ。やれやれ、なんという小物っぷりだ。見ているこちらが恥ずかしくなってくる。やはり、知らないか。いや、仕方ないことだ。では、勇者学院の生徒で知っている者は、ミシェンスの首飾りは人間が戦地に赴くとき、恋人に贈ったとされるものだ。俺が答えると、ディエゴがギリギリと奥歯を噛んだ。ふむ、当たりか。ありふれた逸話までわざわざ修正する必要もないだろうからな。魔法のことでなければ、知らないとでも思ったのだろうが、俺が転生する前の話だ。当然、耳にしたことはある。2000年前、大戦の初期では、戦地に赴いた人間のほとんどは生きて帰ることができなかった。そのため、恋人たちは同じ時代に生まれ変わり、今度こそ結ばれるようにとミシェンスの首飾りに願いを込めた。ミシェンス海というガイ・ラディーテの湖に生息する貝の殻を2つに分け、
首飾りを2つ作った。片方を恋人に送り、もう片方を自分がつけ、彼らは戦いに臨んだのだ。ディエゴが忌々しそうに俺を睨む。どうにもこの男は、魔族を苔にしたいだけのようだな。ミシェンスカイは聖なる水を飲み生きており、神の使いとも言われている。2つに分けた貝殻が、死んだ後の2人の根源を導き、巡り合わせてくれる、と当時の人間たちは信じていたわけだ。俺が見たところ、根源に作用するような魔力をミシェンスカイは持っていなかったがな。何かにすがりたい気分の時もあるだろう。ミシェンスカイの首飾りをつけた人間を殺す時は、シリカの魔法をかけてやったものだ。時に魔法は心に大きく左右される。彼らの思いが本物であったならば、生まれ変わった後にまた出会えたかもしれぬ。もっとも、ほんの気休めに過ぎないがな。大戦の後期、勇者カノンの活躍により、ガイ・ラディーテに希望が生まれた。ミシェンスの首飾りをつけて戦地から帰った者が続出し、その多くが恋人と結婚した。以来、ミシェンスの首飾りは一つ貝の首飾りと呼ばれるようになり、二つの首飾りを一つにして、恋人へ送る慣習が生まれた。平和が近づくにつれ、人々は希望を求めるようになった。と言えば聞こえはいいが、現実から目を背けたかったのかもしれない。勇者を擁するガイ・ラディーテだけは魔族の侵攻をかろうじて食い止めて吐いたものの、アゼシオン全体で見れば、人間はどんどんと追い詰められていた。また送った一つ貝の首飾りを、二つに分けて、その片方を自分が身につけることで、求婚するという文化も生まれた。それが受け継がれ、現在に至るというわけだ。説明を終えると、ディエゴはボソッと言った。その通りだ。ちょうど授業終了の鐘の音が鳴る。では、ここまでとする。次の授業は10分後だ。そそくさと逃げるようにディエゴは大講堂を出て行った。魔王学院のお兄さん。声をかけてきたのは、ハイネだ。せっかくの機会だったのに勝負ができなくて残念だよ。余裕たっぷりといった笑みを浮かべるハイネに、俺は言った。何を言っている？勝負は俺の勝ちだ。そちらの教師が負けを認めただろう。ちゃっかりしてるね。悪びれずハイネが言った。これで俺が勝負は成立しなかったとみなせば、ゼクトの効力が無効になる。どちらがちゃっかりしてるのやら。勇者カノンのことを知りたいんだっけ？いや、勇者カノンは人間に殺された。そのことを知りたいのは山々だが、しかし、エレオノールには秘密だと言われている。尋ねるわけにはいくまい。ゼクトの効力が及ぶのは、一つの質問につき一つの回答のみだ。あまり曖昧な質問をすれば、曖昧に答えられてしまうしな。別の質問をする。暴虐の魔王の名は知っているか？いいのかな？ここで口にしても。構わぬ。ハイネは言った。アボス、ディルエビアでしょ。ゼクトの効力で嘘はつけない。契約を強制的に破棄したような痕跡も見当たらぬ。どうやら、本当に暴虐の魔王の名は知らないようだな。それがどうかした？何？確かめたかっただけだ。へえ。ハイネはいたずらっぽい笑みを浮かべる。ところで、知ってた？明日は学院別対抗試験をするんだって。ふむ。また何かかけたいのか？明日は正々堂々、いい勝負をしようと思ってさ。無邪気な顔でハイネは握手を求めてくる。それは、まるで卑怯な手を使うと言っているように聞こえてしまうな。ハイネと握手をしつつも、俺は見下すような笑みを浮かべた。まさか、楽しみにしててよ。明日はお兄さんたちが驚く番だからさ。きびすを返し、ハイネたちは次に3回生のもとへ向かった。何やら話しかけ、さっきと同じように握手を求めている。ふむ、何を企んでいるのやら？いずれにせよ、結果は今日と変わらぬがな。ねえ、ミサ。それって、さっきアノス様が言ってた一つ貝の首飾り？ミサの席にファンユニオンたちが集まっている。あ、みたい、ですね。言葉を濁すようにミサが言う。あ、ちょっと待って。今の反応、怪しい。怪しいよ。ミサ。誰かに買ってもらったでしょ？ふむ。鋭いな。あはは、そんなわけないじゃないですか。これは自分で買ったんですよ。そうなんだ。自分で買ったってことは、誰かに買ってもらったってことよね。
うんうん、絶対そうだよ。まさか、アノス様に買ってもらったとか？裏切り者を。だから違いますよ。本当に、自分で買いましたから。絶対ですよ。命かける。はい。ミサは気をされながらも返事をした。あれ、もしかして1限目終わった？振り向くと、そこにレイがいた。ついさっきな。そっか。ちょっと寝すぎたよ。特に気にした素振りもなく、レイは席を探す。ミサさん、ここ空いてる？はい。大丈夫ですよ。レイはミサの隣に座り、彼女の首にかけられた首飾りに視線をやった。つけてきたんだ。嬉しいよ。はは。ミサは気まずそうに、ファンユニオンの連中を狙い撃。彼女たちはこれでもかというぐらい興味津々にミサをガン見なしていた。問い詰めるかのような視線である。はい。観念したようにミサが言う。すると、ファンユニオンたちは驚いたようにのけぞった。彼女たちはミサから距離を取り、全員で顔を突き合わせた。はいって言った。はいって言ったよ。レイ君がミサにプレゼントしたってことだよね。あれ？でも、レイ君はアノス様と。ということは、もしかして？つまり、アノス様と間接交際する気ってことを斜め上の結論に至ったようだった。第86話、学院別対抗試験。その翌日、俺たちは学院別対抗試験のため、城壁の外の生命湖を訪れていた。魔王学院、勇者学院の生徒たちは、対抗試験に向けて魔法具などの確認を念入りに言っている。昨日の出来事ですっかり険悪になった両校の生徒は、決して目を合わすことなく、互いにピリピリとした雰囲気を放っている。両者とも学院別対抗試験で目に物を見せてやると言わんばかりだ。授業開始の鐘の音が響くと、ディエゴは言った。では、今日は学院別対抗試験を行う。諸君はすでに知っての通り、対抗試験は軍勢魔法を使って行われるが、勇者学院はアスラを、魔王学院はガイズの魔法を使う。特性がそれぞれ異なるため、有意義な訓練になるだろう。淡々と説明するディエゴの目はどこか不気味な光を宿している。薄暗い気持ち。隣でミーシャがつぶやく。確かに、あまり正気とは思えぬな。2000年前はよく見かけた顔つきだが、憎悪の檻の中にいる。言い得て妙ではある。しかし、仮にあれが魔族に対する憎悪だったとして、これまで交流がなかった相手にそこまで敵意を抱けるものか。昨日の出来事があったにせよ、相当な沸点の低さだ。試験の舞台となる場所は、生命湖。つまり水中戦となる。これは魔法による被害をガイラディーテに及ぼさないための措置だ。水面は反魔法の自然魔法陣を描き、水中での攻撃魔法の影響を最小限に止める。くれぐれも湖上では魔法行使しないように。ガイラディーテには普通の人間もいる。魔族と違い、体が弱いから、もし外に魔法の影響が出ればことだろうな。また生命湖は試験のために水中都市となっており、建物のほか、洞窟なども存在する。うまく活用することが勝利の鍵となるだろう。何か質問は？特に手は挙がらない。メノウ先生。こちらは先に軍勢魔法や生命湖の訓練に慣れている選抜クラスに出てもらう。魔王学院も軍勢魔法や戦闘訓練を十分に積んだ3回生がいいのではないかと思うが。メノウが一瞬、俺の方を見た。それとも、確かコントンの世代だったか。そちらにも転生者がいるだろう。彼らでも構わないが。いえ、3回生で行くわ。わかりました。と一瞬、ディエゴは不気味な笑みを見せた。では、お手柔らかに。ええ。メノウがこちらへ歩いてくる。魔王学院のみんな、集まって。メノウのもとへ魔王学院の生徒が集合した。ディエゴ先生の説明通り、これから、学院別対抗試験を行うわ。出てもらうのは3回生。1回生はまだ水中戦の訓練をしてないし、地の利が向こうにある状況で勝負になりそうなのはアノス君の班だけだわ。そうだろうな。混沌の世代の2人、サーシャとレイが俺の班だ。残った2組の生徒は、
右往の衆と言っても過言ではない。でも、アノス君の班は5人だけ。一応、学院の規定で学院別対抗試験では、10人以上の班じゃないと参加させられないのよ。ふむ。そういえば、以前にサーシャが似たようなことを言っていたか。あの時はクラス別対抗試験などの話ではあったが、残りの5人を他の班から借りてくることになるけど、いきなりじゃ連携がうまくいかないでしょ。数合わせで十分だがな。なんなら、俺一人で勇者学院の生徒全員を相手にしてもいい。俺がそう口にすると、サーシャが不服そうな表情を浮かべた。ちょっと、何一人でやるつもりなのよ。私の分を残しておいてくれないと困るわ。続けて、レイが言う。そろそろ、この件の試し切りもしたいところなんだよね。あはは、私はあんまり役に立たないかもしれませんが。でも、頑張りますよ。ミサが笑い。手伝う。ミーシャが俺に視線を向けてくる。メノン、お前なら、俺と俺の配下の力を見抜けぬわけでもあるまい。そうね。はっきり肯定した後メノンはいつもとは違ういたずらっぽい顔を見せた。でも、ここだけの話、先生もちょっと腹が立ってるのよね。ほう。確かにアノス君なら楽勝かもしれないけど、あの勇者学院のお坊ちゃま方に、私の教え子の力を思い知らせてやりたいなってね。ふむ、そういうことか。まあ、確かに俺が奴らを一周してやっても、メノウの留飲は下がるまい。自らが手塩をかけ育てた教え子たちの力で、目に物を見せてやりたいというわけだ。気持ちはわかるがな、メノウ。3回生は勇者どものやり口を知らんだろう？アノス君は知ってるの？俺を誰だと思っている？メノウは答えられず、けれども反論するわけでもなく、ただ黙った。昔から奴らはなかなか陰険でな。昨日の授業でさえあれだ。対抗試験では何を仕掛けてくるかわからん。俺の班を出しておいた方が賢明だ。では、こう考えればいいのではないでしょうか？口を挟んできたのは、3回生のリーベストだ。何を仕掛けてくるかわからないからこそ、まずは3回生で様子見をする。と。ふむ。皇族派が、珍しいことを言うものだ。どこで調べたのかわかりませんが、勇者学院は魔族のことをよく知っています。このまま対抗試験を行うのは、少々こちらが不利でしょう。であれば、まずは向こうの手の内を知るのが先決かと。確かに定石ではあるだろうな。人間との戦いから2000年が経った。もしも奴らが暴虐の魔王を滅ぼそうと本気で考えているなら、俺の知らぬ魔法を開発しているだろうしな。まあ、それをここで使ってくるほどのバカではないだろうが、戦い方が2000年前と全く同じということもあるまい。何も知らずとも、負けはしないがな。噂通り、傲慢な人ですね。不適合者と言われるだけのことはあります。リーベストはとため息をつく。僕は皇族派です。アノス、ボルディゴード。率直に言って、暴虐の魔王を語る君を、決して許すことはありません。強い意志を持って、彼は言った。ですが、昨日、君が政権を作った時、正直言って、胸がスッとしました。ほう。いけすかない男ですが、君は魔族の一員。だが、あいつらは違う。魔王学院を侮辱するということは、暴虐の魔王を侮辱するということに他なりません。まあ、暴虐の魔王を語るということは、ある意味では敬意の表れとも言えるからな。取るに足らぬ存在の名をわざわざ語ることはない。所詮は僕たちに任せるといいでしょう。君が暴虐の魔王のつもりなら、後ろでどっしりと構えていればいいのでは？なかなか心得たことを言う。いいのか？俺のために露払いをすると言っているようなものだぞ。今日は学院別対抗試験。敵と戦う時にまで、内輪もめをしていろなどとデルゾゲードで教わった覚えはありません。勝つために、最善の行動をとるのは当然のことでしょう。魔族らしい考えだな。それともメノウの教育の賜物か。2000年前も魔族は決して一枚岩ではなかった。真のように忠誠に熱い者もいれば、俺が気に入らぬという友柄もいた。だが、人間や精霊との戦争となれば、普段のいさかいなど忘れ、目の前の敵を倒すために一致団結したものだ。アボス、ディル・エビアのおかげで色々と歪んだようだが、根底にあるものまでは変わっていないらしい。
我らが尊敬する始祖は、弱き者のために戦いました。僕にはその子孫としての誇りがあります。たとえ不適合者の捨て石となろうとも、望むところです。皇族派にここまで言われては、その思いをくまぬわけにもいくまい。この男も、これが本心というわけではないだろう。つまり、不適合者の俺にへりくだってまで、恩師の期待に応えたいというわけだ。なかなか見上げたやつだな。いいだろう。だが、相手の手の内を知るついでだ。どうせなら、そのまま先輩らしいところを見せてくれても構わぬぞ。彼は不敵な笑みを覗かせる。ええ、あなたに言われるまでもありません。ふむ、可愛げのないやつだ。まあ、いきなり従順になられても気味が悪いがな。じゃ、決まりね。リーベスト班、準備はいい？整然と並んでいるリーベストの班員たちがうなずいた。さっきも言ったけど、正直、先生、かなりムカついてるのよね。なんなのあいつら、言いたいことがあるならはっきり言えって感じ。あのディエゴってやつも、チクチク、チクチク、こっちがおとなしくしてたら、うざいったらないのよ。メノウが小声で言うと、リーベスト班の目が座る。恩師のために報いてやるといった表情だ。いい。勝つわよ。魔王学院の力、人間どもに見せてやるといいわ。そう号令を飛ばすと、彼らは、おーと声を上げた。次回は、魔王学院の不適合者、第87話、生命湖の結界、第88話、教え子の願い、高評価、チャンネル登録、お願いします。応援コメント励みになります。ありがとうございます。